残り11試合、いよいよカウントダウンです。さて首位争いの方はユベントスとパルマのマッチレースの様子を呈していますが、今日はこれからパドバ対フィオレンティーナの一戦お伝えしてまいります。パドバのホームスタディオエウガネオ、随分入りました。フィオレンティーナのスターティングイレブンです。ゴールキーパーがトルド、2番ピオーリ、3番ルッピ、4番コイス、5番マルシオサントス、6番マルーシ、7番カルボーネ、8番ディマウロ、9番バティストゥータ、10番ルイコスタ、11番がキャプテンのバイヤーノです。もうすでにバイヤーノの表情が映りました。ビオラ、紫色のユニフォーム、控えメンバーはスカラブレッリ、ソッティル、アメリーニ、テデスコ、フラーキです。ラニエリ監督が率いますフィオレンティーナは現在8位です。一方ホームティームパドバ、ゴールキーパーがボナユーティ、2番バッレーリ、3番ガブリエリ、4番フランチェスケッティ、5番クイッキー、6番ララス、7番クリーク、8番ゾラット、9番ブラオビッチ、10番ロンギキャプテンです。11番がマニエーノ。控えメンバーはダルビアンコ、ローザ、ヌンツィアータ、ペッローネ、ガルデリージです。こちらはサンドレアーニ監督が率いますパドバ、現在14位、B 落ち危険信号が灯っています。ナイトゲームで行われますパドバ対フィオレンティーナ。少し空席もあるようですが、このスタジアムは2万人以上収容します。この試合の主審はトレン・タランジェさんです。37歳、お医者さんです。ラインズマンはマンジェリーニさんとビローさん。この試合の解説は横浜フルーゲルスコーチの下條義明さんです。下條さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。下位同士の争いということにはなりますが、非常にムードはやはりイタリアですね。そうですね、14位のパドバが8位のフィオレンティーナを迎えました今日の一戦です。これから前半キックオフを迎えようとしています。7節では4対1でフィオレンティーナが勝っています。今日はパドバがホーム。左にエンドを取った白いユニフォームパドバ、キックオフで前半の45分が始まりました。先ほどララスの表情が映っておりました。果たしてどんなプレーを見せますか。セリエ A 唯一のアメリカ人プレイヤーです。ワールドカップでは強烈な印象を残してくれましたよね。そうですね、ララス、今日はサイドバックで出ておりますけど、ワールドカップの時はセンターバックだったんですね。そうでした。94年アメリカ大会出場。とにかくアメリカ代表の決勝トーナメント進出に大きく貢献したのがララスです。ミュージシャンとしてのキャリアを持っているというのは皆さんもご存知かもしれません。さあこの位置からリスタート、速いプレーになりました。ちょっと発煙筒で見えないんですが、バイヤーのタッチを割っています。それからフィオレンティーナの場合にはバティストゥータがおりますが、現在19ゴール、得点ランキング1位です。ボールを奪ったのは白いユニフォームパドバ。前にフィードしたいんですがロンギー、なんとかボールがつながりました。バンレールにはつながらず、そして前に送りました。ロンギが最後は蹴り出した格好でタッチを割っています。この人がルイコスタ。ルイコスタが入りましてフィオレンティーナ中盤がうまくまとまりましたよね。そうですね、ツートップとの絡みが面白いですね。はい、フィオレンティーナの会長のチェッキゴーリさんも、ルイコスタがあと 2,3 年もいればフィオレンティーナのリーダーになるであろう、顔になってくれるだろう、そういう言葉がありました。ルイコスタ、ポルトガル代表、リスボン出身です。ベンフィカからこのフィオレンティーナに今シーズンやってきましたこのルイコスタです。今ポルトガル旋風、ルイコスタもその一役を担っています。だいぶグラウンドが煙ってますね。見づらいですね。視界不良です。クリークからのボールは取られました。さほどプレーヤーには影響ないと思いますが、この発煙筒の煙の中、ルイコスタが追いかけましたがダメ、タッチを割りました。向こう側ガブリエル、なかなかしかしいいスタジアムですね、ここね。そうですね、スタディオエブガネオ、27,500人を収容します。さあ下條さん、この両チームは昨シーズンまでセリエ B 同士だったんですが、そうです、正確に言いますとフィオレンティーナ、バリ、ブレッシア、パドバという順で、結局 A に昇格したわけなんです、パドバはギリギリまで分かりませんでね。そうですね、チェゼーナと勝ち点43で並んで結局 A 昇格決定戦に持ち越され2対1で勝って晴れて4番目に滑り込みと、パドバにしてみればこれセリエ A 残留を狙いたいですね。そうですね、今のところはギリギリなんですけれども、今日の試合もどうなるんでしょうかね。ホームゲームです。
ブラウビッチの表情、そしてキャプテンのロンギ、向こう側にブラウビッチです。この位置からいい格好になりました。パドバの最初のチャンスと言っていいでしょう。ゴールキーパートルド、196センチあります。長身です。壁の位置は十分下がりました。誰が蹴りますか。ブラウビッチか。笛が鳴って、ブラウビッチ、ゴールの右に外れています。パドバではロンギが5得点、マニエロが5得点、そして最後今蹴りましたのがブラウビッチですが、今シーズン4ゴール決めています。ボールが少し落ちなかったですね。そうですね、もっとドロップをかけてね、あそこスッと入るような計算だったんでしょうが、バイヤーの左サイド、深いところで折り返しました。ここには誰もいない。ちょうど今バティストゥータが詰めていたんですが、もう少しファーサイド、誰もいないスペース、この人がララスです。今日は後ろに束ねてましてね、そうですね、ちょっとララスのイメージが違うかもしれません。体がありますララス、191センチ、88キロ。マルシオ・サントス、もう一個前に切り出しました。今マニエロの表情が映っていましたが、こちらはマルシオ・サントス。バレー、そしてロンギ、中央に入れてきました。ブラウビッチ、粘れません。いやー、まだボールは持っている。結果をもらい、ガブリエリ折り返すことができるかどうか。センタリング、中央、キーパーです。キーパーです。最後は長身のトルドが抑えました。しかし序盤パドバに形ができてますね。そうですね、今のもいいボールだったんですが、さすがキーパー大きいですね。大きいですね、フリーク。アウェイでは1対4でフィオレンティーナに敗れましたパドバ。序盤の5分間はパドバが押しています。サイドを変えてきます。やはりこのロンギ中心にゲームを組み立てるということになるんですかね。そうですね、ロンギはちょっと右が、だいぶ開いてポジションを取っておりますね。バレーリ、この人は右サイドです。25歳です。パルマから移籍した選手です。パルマ時代も活躍をしておりました。ちょっと今攻撃的な選手ですよね。故障中だということですが、リズムは万全ではありません。マルシオ・サントス、ブラジルの代表です。94年のワールドカップにも出場しました。フランスのボルドーから今シーズン移籍した選手です。ララスから左サイド、途中でカットしました。さあここからの攻撃ですが、カルボーネトラップすることができません。カルボーネはミランからリースされた選手、来年の貸し出しの契約が終わってフィオレンティーナからもう一度ミランに戻るというような噂も出ておりますが、カルボーネ、ロビングボールになりました。前を向きたいところですがダメ。速い攻撃です。レイコスタからもう一度前には送れません。バティストゥーテに合いません。ルッピが一旦下げます。マルシオ・サントス、ルイコスタがここにいました。さらにコイスから前へフリーク、フランチェスケッティ、ディフェンダーの要です。サイドを目まぐるしく変えてきますが、パドバ、マニエルからのボール、深いところで折り返せませんがコーナーキックを得ています。ブラウビッチ、この人がブラウビッチ、クロアチアの代表です。クロアチアではボクシッチと一緒に活躍してるんですね。そうですか。非常にいいプレーヤーで、イタリアの評価の中ではセリエに来た外人の中では最もゴールを狙っている意欲が強いというような評価がありました。そうですね、最初のコーナーキック、低いボールになりました。クリア、まだ理想、ロングシュート、壁に当たっています。バイヤーノ、
ノーホイッスルでプレーは続いています。フランチェスケッティ前に送りました。落としてこのスペース、バッレーリ、ここはクリアです。キープしてます。ロンギからのパス、スッと抜け出しました。バイヤーノからルイコスタ、このタッチ、だからタッチ終わりました。いや、これバティストゥータタッチを割っています。いいボールだったんですけどもね、ちょっと流れましたね。しかしさすがにスピードはありますね。下條さん、このバティストゥータの良さはやはりもちろんスピードもあるんですが、どういうところにご覧になりますか。やはり決定力があるということじゃないですか。どんどんこう縦パスに対しての反応が早いですよね。19ゴールですが、とにかくシーズンの序盤の快進撃はバティストゥータが引っ張りました。このフィオレンティーナ、セリエ新記録になる開幕以来の11試合連続ゴール。あの頃はずっとフィオレンティーナは3位前後をキープしていました。カルボーネからのボール、バティがいます。大きな歓声に包まれています。前に送りました。ここには誰もいません。キーパーのトルドに行きました。アウェイということもあるんですが、フィオレンティーナがほとんど攻めるという機会がまだありません。そうですね、ただフィオレンティーナは自分たちのチームの、ディフェンス組織というんですか、今パドモがちょっと攻撃的にやってますけど、全然まだ崩れてないですよね。そうですね、戦況を伺っているという雰囲気ですね。危ないキーパーです。今危なかったんですが、なんとかキーパー前に出しました。うまくつながりました。ルイコスタ、いい形ですね。ワイヤーのシュート、弱いボールがこぼれてバティいかない。こちらはボナユーティです。なかなかいいキーパーという評価を得ています。ボナユーティ182センチ、上背はありません。78キロ、がっちりとした感じ、ローマ出身のキーパーです。ようやくフィニッシュまで来ましたフィオレンティーナ。カルボーネが追います。前半の10分30秒を過ぎました。両チーム無得点です。コイス、カルボーネから前、ララスがいます。バティストゥータとララス、スローインパドバ、カルボーネに先ほどイエローカードが出ています。これはどういうプレーだったんですかね。これはハンドですね。わざと手を出してボールを止めた。なるほどなるほど。カルボーネイエローカードが出ています。コイス、ルッピ、ルイコスタ、最後はクイック、178センチあります。クイック、コイス、さあバティは前に行きたい。逆襲です。長いドリブルになりました。そして高いクロスボールはこれはミスキックです。そうですね、今ドリブルもう少し近くにサポートを早く行ってほしいですね。そうですよね、もったいないですね。そうもったいないです。カウンターのチャンス、こちらはラニエリ監督です。43歳になりました。カリャリ、ナポリを経て、そして昨シーズンからこのフィオレンティーナを率いていますが、すぐに B から A に昇格させました。この手腕が大したものです。ただ B 時代を振り返りますと、下條さん、バティストゥータに言わせると、あの1年はサッカー人生でも無駄だったかもしれないということがありましたかね。無駄ということはないでしょうけど、A でやるプレイヤーですからね。そうですね、ロンギーから中に入ってヘディングクリアです。向こうにブラウビッチ届かず。こういった決定的な形ですね。今そうでしたね。この人はマニエロです。32歳。キーパートルド。さあコーナーキックになりました。今度は向こう側からキャプテンのロンギが蹴ります。コーナーキックは大体この人が蹴るんですが、カーブかかっ
ってキーパーです。ララスを狙ってるんでしょうけど、ちょっとボールが浮きましたね。ララスは今シーズン2ゴール決めています。ルップからすごい歓声です。バルレイリ、ブラウビッチ、バルレイリ折り返した。誰もいない。リマウア、スペースのないところを通しました。コイス、ロイ・コスタ、実にうまいところを見ています。オフサイド。今のはバイアーノですか。そうですね。しかしルイ・コスタの柔らかいタッチというのはフィオレンティーナには今までなかった部分ですね。そうですね。フィオレンティーナはコスタからのスルーパスですね。バイアーノとバチストゥータがそれを狙っているというパターンなんで、今のオフサイドになりましたけど紙一重ですね。そうでしたね。いいところの展開は大体ルイ・コスタが絡んでいます。こちら側タッチを割っています。これはオフサイド、わずかなところですかね。コイス、マルシオ・サントスです。ルッピ、序盤です。この人はバルレーリ、右のバルレーリのしかしオーバーラップは非常にいいんじゃないですか、ここまで。そうですね。2度ほどありましたけども、センタリングがちょっと短いですね。今度はフィオレンティーナ、ルッピ、左サイドということになりますが、ルイ・コスタ、ルッピ、粘ってルッピ、ルイ・コスタ、2人に挟まれましたが、ボールはまだフィオレンティーナ。マルシオ・サントス上がってきます。前に行ったスルーパス、クリーク、ドリブルで持っていきました。ちょっと時間がかかっています。このスローダウンした攻撃はね、これは危ないですよ。逆襲です。助かりましたね。ルイ・コスタが弾かれました。しかしこれうまいことカルボーネからキーパーです。ボナユーティ、時間をかけますといけません。そうですね、すぐ囲まれますね。そうなんです。現在パドバが14位です。23試合で8勝2分け13敗。この人はブラウビッチです。クロアチアの代表。パドバは得点が25、失点が44。ちょっと失点が多い、マイナスの19というのが得失点差です。勝ち点が26。今シーズンも当然のことながら B との入れ替えがあるわけですが、下位の4チームが B 落ちということになります。現在14位のパドバ、下にはクレモネーゼ、フォッジア、レジアーナ、ブレシアと言います。これレジアーナとブレシアはすでにほぼ落ちることが確定的ですからね。あとの2チームの中に入ってはいけません。さあ逆襲です。数のいるジェノアも危険信号ですが、このパドバもね危険信号ですね。争ってますね。大丈夫でしょうか。マニエロ、もうベテランの域に達しています。32歳。途中でカットしました。これはルッピー、ポイントが前にできて、これはいい感じです。うまい。クイッキがなんとか今カバーしました。今日バルレーリの右サイドは目立っています。長いボールを供給しました。ヘディング折り返してゴール前、ヘディング落としてシュート、ロンギボレー。サントスのクリアボールダイレクトシュートですね。そうでした。ロンギ惜しい。狙いどころはあそこしかないと思うんですけどもね、ちょっとボールがずれました。抑えが効きませんでしたか。マルシオ・サントスの本当クリアボールですもんね。ちょっと角度がなかったですね。クロスバーの上を越えています。しかしロンギのシュートヒヤッとしました。どうもうまいこと噛み合いませんフィオレンティーナ。
どうですか、ここまでの印象。手元の時計ではまもなく18分になりますが、パドバが押してますね。そうですね、まあ今の、チャンスが一番の今までのチャンスなんですけど、はい、パドバはやっぱカットされたボールに対してのディフェンスを早くしないといけないと思いますね。まあ今もオフサイドになりましたけども、こういった形を気をつけなきゃいけないと思います。そうですね、はい、バティストゥータ、セリエ A では48ゴール通算で決めています。今シーズンは19ゴール、今最も得点ランキング得点王に近い男です、バティ。途中でカット、この後ですね。そうですね、はい、こういう形になれば大丈夫ですね。はい、ルイ・コスター、なかなか思うようにプレーをさせてくれません。スッとクイッキー、178センチあります、55キロ、クイッキー。マルシオ・サントス、組み立てます。コイスは今センターサークルの中から出てきました。いいところにスペースができました。左サイドからえぐります。中央でサントス、もう一度前に来る、左サイド、打つことはできません。ガブリエリ、ナイスディフェンスですね。はい、ガブリエリはなかなかテクニックがあるんですが、ここは切れ込むことができませんでした。高いボールです。落として、シュート、ループ気味ですがゴールの右に外れています。とにもかくにも不格好ですがフィニッシュまで持っていきましたね。そうですね、ただこういうボールはですね、インパクトがきちんとすると非常にキーパーが取りにくいボールになりますから、ドライブがかかりますから、少し今当たりどころが悪かったですね。そうですね、小柄なゾラットです。パルマから移籍の選手です。ゲームのコーディネーターといいますか、ゾラット、そしてこちらがブラオビッチ。手元の時計20分を過ぎました。両チーム無得点です。シュートを放っているのはパドバです。とにかくバティストゥータにボールがいきませんね。そうですね、パドバが今非常にミスの後も速いですし、なかなかコスタからもいいボールが出ませんね。意欲的な本当試合を展開していますパドバ。この左サイド今回生きています。そうですね、クリークオーバーラップをかけてセンターリング低いボールクリア、もう一度ありそうだ、シュート、最後クリーク左足のシュートまた外れました。攻め続けていますパドバ。フィオレンティーナのディフェンスラインが非常に人数多く戻ってますね。かなり精度の高いボールじゃないとなかなかシュートに結びつかないと思いますけど、最後はクリーク、今もダイレクトで打つしかないですよね。コントロールすると潰されますね。何本かシュートを放ってるんですが、確かに精度はあまり高くないですね。そうですね、雰囲気的にもね、もう少し冷たいところもあるんでしょうが、とにもかくにもフィニッシュまで持っていっている、そういうような印象があります。クリーク倒されました。後ろからリマウロがちょっと首をかけたような格好でした。フィオレンティーナの方はアウェイゲーム、特に引き気味が目立つということはありませんか。ディフェンスの組織をある程度ですね、引いて作ってると思うんですね。これはパドバの方もディフェンスラインでボール回してるときはきちっと引いて守ってるんですね。ですから今のところお互いにカウンターの攻撃という形になってますね。こういうところに前にポイントができますとね、パドバ要注意。コイス自分で持っていきます。バレリュー低いボール危ないですよ。タッチを割りました。バッレーリ25歳です。2ゴール決めています。セリエ A での通算ゴール数。これも危ないですね。危ないです。ルイ・コスタが後ろにいます。さあ長いボールを供給しました。このスペース誰もいません。懸命にブラウビッチが寄せてきますが、フィオレンティーナボールを支配します。しかしことごとくバティストゥータには合いません。自慢の BB4 まだ炸裂しません。キャプテンロンギー
中央です。そしてロンギにリターン合いません。ララスなかなかつながりませんね。つながりませんね。さあ今度は左サイドからの攻撃になりました。ゴール前でキーパーです。ハイボールは強いんです。カワルド196センチ90キロの堂々たる体格。ロイコスタからのボールをつないでまいりました。人数はいる。バイヤーのオフサイドですね。いい感じでしたがね。そうですね、この形を気をつけないといけないと思いますね。はい、バイヤーの170センチ小柄な選手であります。バイヤーの非常に精力的に動く選手ですから。そしてズボンのキャプテンシーを発揮するんですね。そうですね、ロンギクリーク折り返していきたいバルレーリ。いやこの人はガブリエリ。これは先ほどのバイアーノのオフサイド。こうやって見ても本当にわずかなんだなって感じがしますね。分かりやすいには分かりやすいんですが、わずかながらオフサイド。前を向くことができませんでした。さほど速い展開はありませんが、このロングパスでのカウンターです。バイヤーノ合わない。前半のここまでバティストゥータ全く絡みません。そうですね、はい、形にまだ全然なってないですよね。ないですもんね、くさびになりました。ロンギはここまで来ています。非常に運動量のある選手です。そしてブラウビッチ中に入れて、これはオフサイド。オフサイド、飛び出しましたがその前にオフサイド。館内がゾーッと沸きました。もうこのスタディオエブガネオどっと沸きましたが、ガブリエリオフサイド。ロイコスタからの長いフィード。バイヤーノの前合わない。バッレーリ。サンドレアーニ監督が率いますパドバ。サンドレアーニさんは44歳になっています。何としても A 残留をかけたい。パドバは珍しくセリエ A では唯一の監督2人制を取ってるんですよね。そうですか。実質的な、支配といいますか指揮官はサンドレアーニさんですが、この他にもう1人スタッキーニさんという監督がおります。サンドレアーニさんはパドバ入りしてから6シーズン目。ロイコスタ監督2人制というのは狙いは何ですかね。ですかね。ただそれなりの役割は当然分けているわけだと思うんですけどね。なるほどね。この位置からパドバです。ゾラットの表情。クリーク、ガブリエリから倒されました。ブラウビッチ。26分過ぎて両チーム無得点です。徐々にでありますがゴールが近づいてきました。フィオレンティーナの方がかなりディフェンスラインを引いてますんでね、なかなかスペースがないですよね。どう突破していくか。この人はピオーリです。壁は十分下がりました。押している時間帯でなんとか先制点が欲しい。14位のパドバゴールの上を通過しています。かなりいい感じで打ったんですが、そうですね、ただちょっと距離がありますんでね、かなり精度の高いシュートじゃないと難しいと思います。そうですね。クイッキセリエ A ではまだゴールを決めたことがありません。クイッキさあ手元の時計で27分ですが、まだバティストゥータに合いません。マルシオ・サントス切り返して自分で持っています。ドリブル、そして中に入れましたルックイ。ようやくバイヤードの前、キーパーテープだ。これは勇敢なプレーだ。危ないところ、危ないところ。キーパーいいタイミングで出ましたね。出ましたね、バイヤードがスッと抜け出しました。パドバの方のディフェンスライン今不用意だと思いますよ。なんでもないボールなんですけど、これね、危ないですね。よくキーパー飛び出しました。ボナユーティファインプレー。
あの判断というのはなかなか難しいところですよね。そうですね、ただ今ですね、はい、バイアーノをぼかしてましたよね、非常に。それにしてもバティストゥータが絡みませんね。そうですね、バイアーノは再三ゴール前を脅かしています。さあどうでしょうか。ちょっと打ちましたか。マニエロ、後ろからちょっと膝が入った格好でしょうか。この後ですね乗っかりましたね。24節目に入っています。パドバ対フィオレンティーナは14位対8位の対決です。セリエ残留をかけたいのがパドバ、一方のフィオレンティーナ8位。結局ウェハー圏内には最終的には残りたいですもんね。そうですよね、大きな目標があります。ちょっとスクデットまでは手が届かないでしょうが、ビオラ、この紫のユニフォームフィオレンティーナ、一戦一戦は大事にいきたい。倒れたのはルイ・コスタ。コスタにやはりプレッシャーきついですよね。きついですね、フリーにさせてくれません。グラウンダーのボール、バティストゥータワンタッチ。バティストゥータ前に行きたいんですが、ルイ・コスタ上がる、バテが開く、バティストゥータへ倒されました。クイッキの足。バティストゥータは91年92年シーズンからフィオレンティーナ入り、イタリアに来て4シーズン目です。今日はまだ狂乱の貴公子というイメージは全くありません。静かです。さあこの位置からのセットプレー、フィオレンティーナ。距離は申し分ありません。角度もいいようです。すごい音が鳴っています。この音の中、サドラ右足、ゴールの左に外れていますが、グラウンダーのボールでなかなか良かったですね。いいシュートですね。今壁の外ですね。これは枠に行ってれば入ってたかもしれませんね。かもしれませんね。今見えませんでしたね。壁がジャンプしましたので、あの下を通す面白かったですね。キーパーのボナユーティ、ヒヤッとしました。今ボールの出所が見えなかったような格好でした。マニエロ、30分を過ぎています。両チーム無得点です。フリークからちょっと時間帯を押されてきましたパドバ。またフィオレンティーナ、バティストゥータに行くと面白いがダメ。長いボール供給しました。バイアーノが走ります。ララスとバイアーノという大柄小柄のこのコンビ。バイアーノ取ることはできません。フリー、今度は逆襲です。これは精度がありませんでした。そうですね、ちょっと試合展開が大味になってきました。似たような格好でロングパスを対応しています。なかなかディフェンス組織がお互いに崩れませんね。フィオレンティーナ、スペースを広げたいんですがなかなかそうはいきません。いいバランスで守っていますパドバ。後ろから来ました。倒れたのはバイアーノ。危ないチャージですね、これは。大丈夫でしょうか。これはね、フランチェスケッティですが、両足の間に足が挟まってますからね、少しひねったかもしれません。ちょっと危険なタックルでした。さあフィオレンティーナ、先ほどよりはちょっと遠めになりましたが、早いリスタート、もう一度やり直し。さあ距離は十分取りました。直接フリーキックです。
ちょこんと上げました。マルシオ・サントスの頭の上を通過しています。この人ハイボールに強いんですよね。そうですね、非常に高いボール、空中戦に強い選手、世界でも屈指のセンターバックと言っていいでしょう。アメリカ大会では全試合を通じましてブラジル代表守備の核となっていました。4回目の優勝に大きく貢献していますマルシオ・サントス。ちょっとポジション重なっていますが、クリーク、フランチェスケッティがバックパス。バイヤーノが競って勝ちました。押しましたね。はい、セリエでは通算29ゴール決めています。今日でリーグ戦113試合目、バイヤーノ小柄ですが馬力があります。そうです、はい、やはりこのリーグ戦といいますかセリエ A クラスで戦うには体がなければ何か他に武器がありませんとね。そういうことですね、まずはやっぱスピードがないとダメですよね。そうですね。この角度からクリアしたボールはまだありそう。フィオレンティーナ、触りましたか、これカルボーネ。今のはいけません。カルボーネです。タッチを割りました。シーズン序盤は快進撃を続けましたフィオレンティーナ。このところあまり冴えません。前節はレジアーナと引き分け、中に入れたボールはキーパーです。ジェノア戦で3対1で勝ちましたが19節の話、それ以降白星がありません。ここ5試合では1勝3分け1敗という成績ですフィオレンティーナ。快進撃が嘘のように失速してますね。バティストゥータのゴールもちょっと止まり加減ですからね。どちらが本来の力か分かりませんですね。はい、スタートダッシュができすぎたのかもしれませんね。とにかく開幕11試合連続ゴールのバティストゥータを抱えまして強いフィオレンティーナ、それが今はちょっと失速気味で8位に落ち着いています。思えばバティストゥータも髪の毛を切ったあたりからちょっとなんか調子落ち何かあるんですかね。なかなかシーズンが進んできますとマークもきつくなりますから。そうですね、はい、さあ中に入れました。このボールバイアーノがまた懸命に追いますがダメ、蓋をしていますフランチェスケッティ、ディフェンスの要ということになります。ガブリエリはこの左サイドからカルボールが前に送りました。バティストゥータには通りません。バティが追います。ルイ・コスタ、トラップできず、もうルイ・コスタの周りには3人がクッときますからね。そうですね、はい、自由になかなかパスを出せません。マルシオ・サントスまで戻しました。さすがにうまいですね。はい、落ち着いています。ララスがヘッドで、ララスもシーズン前は随分本当にやっていけるんだろうかって心配されましたが、こうやって見ると随分もう馴染んだようなね。そうですね、やはりセリエの場合はですね、はい、縦へのスピードだとかそういう、ログボールが結構最近多いですから、そういった部分ではディフェンスは硬いんじゃないですか。大化けする可能性もあるかと言われたララスですが正念場です今シーズン。この人はバッレーリ25歳です。パルマから移籍の選手。フィオレンティーナは8勝9分け6敗、勝ち点が33です。とにかく厳しい練習、そして選手を管理しますラニエリのもと A に上がっています。そして現在8位。さあそのロイ・コスタです。ロイ・コスタが粘ります。ロイ・コスタがボールを持ってドリブル、今度は右のタッチ沿いになりました。ロイ・コスタまだ持っている。折り返せるかどうか。ロイ・コスタ折り返した。ゴールラインを割っています。最後はディフェンダーに当たったでしょうか。そうですね、はい、コーナーキックになりそうです。ロイ・コスタセリエでは5ゴール、今シーズンからですがこの今シーズンの5得点がそのまま通算ゴール数。ロイ・コスタ、これはコーナーキックの数。フィオレンティーナ最初のコーナーキックでヘディングシュート、惜しい。最後はコイスですか、4番コイスですね、はい、
まだ生きています。これバティストゥータ折り返しました。粘りのあるプレーです。バティが折り返しました。アウトサイド。いやー、今のは一旦ゴールラインを割りそうでしたがね、よく粘りましたバティストゥータ。そしてようやくゲームに参加してきました。38分になります。前半もあと7分少々です。いいボールですね。ここまでしかしどうご覧になります、下條さん。そうですね、少し大味のサッカーになってますけれども、もう少し攻撃の厚みをですね、お互いに作らなければいけないと思いますね。はい、フィオレンティーナの場合には前の週ですがラツィオ戦で8対2という大敗がありましてね、何かしら精神的ショックもあると思います。両チームで10ゴール、8対2でラツィオに敗れたフィオレンティーナ。実際スコアで敗れるというのはこれ精神的なダメージあるでしょう。大きいでしょうね。ただ今日のゲームもそうですけど、ディフェンシブにゲームを進めながらですね、そういった形でもしやられているとしたら、やはりもっと先手を打つために攻撃にもう少し人間を出していきたいですよね。最後はブラオビッチのヘディングシュートはクロスバーの上。パドバの惜しい攻撃でありました。ブラオビッチ22歳です。クロアチアの場合にも、国内のリーグ戦があるんですが、とにかく力があると世界に出ちゃいますからね。そうですよね。タッチ沿いですが、これすでに割っています。カルボーネ右サイドスッと走りましたがタッチを割っています。ドリブルはなかなかさせてくれないですね。そうですね、さあパドバ、まもなく40分になろうとしています。両チーム無得点できました。こちらはラニエリ監督です。新しい戦術を入れたいというラニエリさん、今回は 5-3-2 というシステムだそうですが、かなり引き気味で、そうですね、5バックです。そうですね、はい、3バックの変形みたいな形だとは思いますけども、それにしてもちょっとディフェンスラインに人が残りすぎですよね。そうですね、前にはバティストゥータとバイヤーの例の BB です。今日は特に格下のチームとやるわけですから、もう少し前の方に人が出てってほしいですけども。残り時間5分ありません。もったいないプレーです。こちらも前にフィードしましたがダメ。どうでしょう、バイヤーノを走らせますがダメ、追いつきません。この人がそのバイヤーノ。バレーリかなり激しくなってきました。残り時間が4分少々です。この白いユニフォームがパドバ、ホームティームです。現在低迷をしておりますが、若手育成には定評のあるチームです。今をときめくデルピエロもここ出身ですからね。そうですか。これはフィオレンティーナ、事なきを得そう。ピオリが前に大きくフィードしました。さあつないできました。ビルドアップします。バンレール右サイドからの攻撃が影を潜めています。中央はこれ集中力あるでしょう。突破難しい。逆にバイヤーノからバティストゥータへ、そしてバティが前に送りました。チャンスルイコスタ、ちょっとボールが足元で前を見た。いやー惜しいですね。そうですね、少しコントロールミスりましたね。フリー抜けて、やはり随分守りには重点を置いてます。これフィオレンティーナ、まさに5バックですね。そうですね、今はフォワード2人に対して5人残ってますからね。そうでした、そうでした。マニエーロ、とにかくこの試合のためにフィオレンティーナは、通常1日前に来るんですが、もう2日前に入りましてトレーニングをしておりました。ラニエリさんも新しいシステムを導入したい、そういうような意図があったようです。キーパーのトルドコーチング、壁を作ります。
そしてボールに一番近いところにロンギ、遠目にクリークのミドルがありそうです。左足ロングできました。ゴールの左外れています。さあ残り時間が前半のあと2分。セリエ A では15試合に出場、4ゴールを決めています。このチームはロンギが5ゴール、マニエルが5ゴール、ブラオビッチが4ゴール。こちらバティストゥータです。現在得点ランキング1位、19ゴール。もうすでに16試合まででバティストゥータは15ゴール決めておりましたから、随分ゴール数が、トーンダウンしているのが分かります。調子でしかしシーズンは通せないですけどね。前半のバティストゥータはどうご覧になりますか？ボールがいきませんでしたね。そうですね、バティストゥータというよりもですね、精力的な動きがパドバの方がしてましてね、そうですね、なかなかコスタにボール入ってもすぐプレッシャーきついと、攻めるのは3人と前の3人という形ですから、なかなか決定的な形はできませんね。危ないぞ、こういうパスが危ないんだ。バイヤーノが取っている。チャンス、バティがいる。バティに行った。そしてバティが足元ダメ。バイヤーノからのグラウンダーのパス、いいところでポイント作りましてね。そうですね、それにしてもちょっとキーパー気をつけないといけないですね。先ほどもありましたね。ありました。ボナユーティ、軽率なプレー、今度は逆襲です。さあ残り時間が少なくなったところでクリークスルーパス通らず、この後ですね、カルボーネからロイ・コスタ、ここは早くしたいです。右サイドにバイヤーノ、中央にバティがいますが4人のマーク。さあ中に入れたボールはゴール前、どうだ、キーパー弾いた、突っ込むルッピ、ダメ。これも危険なプレーですね。危ないですね。そうですね。45分を過ぎました。ロスタイムに入っています。キーパーは指示出していると思うんですけれども、この歓声で聞こえないんじゃないですかね。すごい歓声ですからね。笛が鳴っています。とにかく事なきを得ましたが、先ほどのプレーです。ボナユーティ、確かにすごい歓声に包まれています。マニエーロ、それはそうですね。このエウガネオのお客さんは昨年はセリエ B の試合を見ていたわけですからね。このセリエ A の試合は嬉しいでしょう。ただ今日対決しているのは昨シーズンのセリエ B 同士です。セリエ B1 位通過のフィオレンティーナと4位通過のパドバ、そして今シーズンはセリエ A に入っています。カルボーネからのパス、バイヤーノがちょっと足を引きずっています。タッチ沿いに歩いておりますが、ちょっと足を引きずっている、痛めた格好です。ロスタイムを1分見ました。さあこの終了間際、なんとかワンチャンス作りたいパドバ、ダメ、ファウルを取りました。この位置からパドバです。11番のマニエーロ、花火が鳴っています。さあこれがラストチャンスになるか。この前半低いボール、これは無理でしょう。パスは通りません。インターセプトされてスルーパスを送っていく。バティストゥータがドリブルで上がる。バティストゥータが2人を、そしていい格好で抜けました。チャンスになって後ろからよく戻ってきましたよ。そうですね、もう一つ早めにパス出してよかったですね。そうでした。そして今ホイッスルが鳴りました。前半が終わっています。両チーム無得点です。下條さん、簡単に前半まとめてください。だいぶフィオレンティーナがディフェンシブにやってるなと、いうことだと思います。ただ攻撃は今の最後の形ですね、こういった形を、きちっとシュートで終わるような形に持っていかないと今のところはチャンスがないなと思います。パドバも序盤は良かったんですがね、そうですね、ずいぶん最後は押されてしまいました。パドバ対フィオレンティーナ、前半は0対0で終了しています。
さてこれから後半を迎えます。パドバ対フィオレンティーナ、前半は0対0で終わっていますが、後半パドバが一体どういう攻撃を仕掛けますか、非常に楽しみです。パドバのホームスタディオエウガネオ、14,934人という発表です。下條さん、はい、前半の終了間際も随分歓声に包まれましてね。そうですね、後半が始まりましたが、これはパドバのサポーターの大いなる期待がこちらに伝わってきますね。そうですね、パドバ少し優位かなというところですね。はい、はい、それもそのはず、先週は AC ミランに1対0で敗れましたが、それまで3連勝してこのところ順位を上げてきましたからね。そうですね、セリエ残留のためにはこのフィオレンティーナを破れば格好の材料になります。今シーズンから白星は勝ち点が3です。ルイ・コスタボールを取られました。これいともあっさりと取られましたね。今は少し判断遅かったですね、はい、判断が遅いと囲まれます。このセンタリングは合いません。ゴールキーパーのトルド、ちょっとでも状況判断が遅れるとすぐに囲まれてしまう。状況判断のスピード、これはもちろん練習でも養うんでしょうが、センスというのもあるでしょうしね。そうですね、特にセリエの場合はですね、はい、非常に速いですから、はい、それ以上の判断が必要ですね。パドバまだボールを支配できません。後半落ち着きません。さあ混戦の中から出ました。バティストゥータは左サイドに来ました。途中でカット。パスがつながりません。ルイ・コスタからのアウトサイドのパスがバティストゥータへ、ヒールでカルボーレ、チャンスシュート。今のはラストパス気味に送りましたがダメ。最後ルイ・コスタ詰めましたがダメ。惜しい感じでしたね。そうですね、シュートを打ってもよかったかなと思いますけども、最初のコントロールが少し悪かったですね。そうですね。さあ今度はパドバです。このパドバが真ん中ときますが、ここは集中力ありますんでね。そうですね、特に今日は5バック、前半の最後からですね、フィオレンティーナのディフェンスがかなり読んでますよね、パドバのパスを。倒れたのがバティストゥータですが、かなり後ろから削られています。これも危険ですね。フランチェスケッティ、今日イエローカードを1枚もらっていますが、今のプレーも危ない。昨シーズンはリベロとして34試合に出場しています。パドバのディフェンスの要、フランチェスケッティ、ちょっと荒っぽくなってきました。これもちょっとつかみましたね。ちょっと荒っぽくなってきました。バッレーリか。倒されて今怒った表情のバッレーリ、そして今ルップにイエローカードが出ています。ちょっと荒れてきましたんで、主審がトレンタ・ランジェさんがイエローカードを出してきました。さあここからです。パドは冷静にいきたい。このセットプレー大事です。長いボール供給、ヘディング流してキーパー前。なかなか鋭いいいボールですね。いいボールでした、トルドのしかしいかんせん正面でした。そうですね、はい、滞空時間の長いボールですとトルドが出てきますから、今ぐらいのボールはいいですよね。かなり速いボールでね、弾道を低くして、あれたまにディフェンダー頭オウンゴールになる時ありますもんね。はい、ポジションが悪いとそういう可能性ありますよね。はい、ルイ・コスタ前に送りましたがダメ。これ精度がありません。ルイ・コスタがどうも思うようにプレーをさせてくれません。左サイドから粘っていますがタッチを割りました。スローインパドバかマニエーロ、もう一度スローインパドバ、激しい。マニエーロが前にいます。スローインのチェックの早いのもセリエの特徴だと思います。そうですか、
隙があればですね、すぐやはりディフェンスが囲みに来ますよね。はい、まさにそうですね。さあワンタッチでいいパスがつながりました。ガブリエリ中央で一旦外に出ました。そして今ロンギー右サイドを走らせます。さあここはチャンスです。クロスのボールが入った。一旦外に出ます。もう一度組み立て直し押しています。フリークはまだ持っている。縦に送りました。いい感じで折り返せるかどうか。センタリング、シュートはサイドネット。そうですね、素晴らしいスルーパスです。はい、サイドネット、ガブリエリ、鋭いシュートでしたがサイドネット。後半の5分、選手が1人倒れています。フィオレンティーナ、ピオーリ。今のような形でですね、中盤もう少し広さを出して外から、攻撃をすると、そういった形がもう少し欲しいですね。さっき監督ですね。そうですね、茶色い帽子をかぶっている方、今ちょっと髪を手にして、そしてニコッと笑いましたが、ナショナルチーム代表、ナショナルチームのさっき監督、代表選抜のためにこの試合を見ています。来週は試合がありません。代表の試合のために来週はありません。4月の2日セリエ A が始まります。さあ落としました。クサビシュート、弱いが左惜しい。詰めていたのはクリーク、蹴ったのはマニエーロ。こういった形しか、シュートは打てないと思いますよ。今のようにセンターフォワードがキープする、落とす、ダイレクトシュートと、フィオレンティーナのディフェンス組織がなかなかですねゴール前外しませんので、ああいった形ですよね。このブラウビッチがポストになるわけですね。そうですね、いかんせんしかしシュートは弱かったんですが、ゴールの左外れました。さあまたパドバが後半、この立ち上がりはいいようです。左サイドから突破します。いいところ行きました。しかしここはダメ。ララス、もう一度カルボーネ、長いボールを供給します。ヘディング、バイヤーノ、惜しい。ゴールの上、わずか上を越えました。これはオフサイドなんですかね、ギリギリですかね。オフサイドではないようですね。いやー、それにしてもこれは惜しいプレーでした。まさしく点で合わせてきましたね。本当ですね。小さなバイヤーのヘディングシュート、惜しくも外れましたが、いい攻撃です。今のはバティストゥータがボールを取られました。しかしすぐに取り返します。サンドイッチ、ブラウビッチ、このブラウビッチのサンドレアーニ監督の評価としては、もう少し味方を信じろというのがありますね。そうですね、ゴールでの意欲は買いますが、やはり信じないとコンビネーションプレーがなかなか生まれませんから。もう18位のブレッシアの12点、17位のレジアーナの13点、この勝ち点ではこの2チームはまず脱落でしょう。そうするとフォッジやクレモネーゼ、パドバ、あるいはジェノア、こういったところが来シーズンのセリエ B 転落組ということになりそうな気配ですが、さあパドバ、フィオレンティーナ中に入れる。カルボーネからのパスは通りませんでした。逆襲です。バイヤーノを狙ったんですけどね。クリーク、早いチェックです。ピオーリからルイコスタワンタッチ、すぐにクリアです。ちょっと大味なサッカーになっています。そうですね、ディフェンスのチェックが早いもんですからね、あそこでダイレクトでクリアしないと、また囲まれるボールを失うことになりますので、今はララス正解だと思いますよ。なるほどね。1961、62シーズン以来のセリエ昇格のパドバ、
残留をかけますが、サポーターも喜んでいます。ここ7シーズンが B 暮らしでした。今シーズンは A に昇格しての試合。ガブリエリ、ララス、ララスはちょうど4日ほど前にインフルエンザ高熱でダウンをしました。なかなかインフルエンザ今年は世界的にも猛威を振るってましてね。そうですよね、コンディションが良くないチームが多いようです。シーズンになりますと、疲れもだんだんこう出てきますので。そうですよね。シュートゴールの右外れています。しかしララスが今ニアポストに詰めてましたよ。そうですね、この人はバッレーリ。いやー、しかしララスがニアサイドポスト詰めていました。そしてまた外国人選手の場合には新しい風土、新しい環境でね、全てが始まるんで、体調を壊しがちになります。思うようにいきません。マイナスの方向に行きました。倒れました。バニエール、縦パスはかなりプレッシャーが厳しいですよね。ミルガーにしてみたらあそこからサッカー始まりますんでね、あまり不用意なファウルはしてほしくないですけども、あそこからが面白くなりますよね。なるほどね、それにしてももう前半後半通じてフィオレンティーナはかなり守りに重点を置いています。そうですね、さあこの位置からロビングを上げました。頭を越えた。ゴールラインを割っています。最後は誰でしょうか。ディフェンダーに当たりましたか。いや、ゴールキックになりそうか。ゴールキックですね。この人がロンギです。ゲームを作ってきます。ララスの頭。今日はフィオレンティーナ独特のルイ・コスタからのボールというのが供給されません。そうですね、したがってゲームがうまく作れませんが、これはシュートいける。ダメだ。バティストゥータの胸でトラップ、そしてシュート。周り5人囲まれてます。そうでした、これは難しい。ちょっと太め感があります、このパドバキーパーボナユーティ。今ようやくバティストゥータにボールが行き、胸でトラップシュートというタイミングでしたが、これはダメ。しかしボナユーティのキックが先ほどから見てますと、そうですね、どうもいけませんね。27歳、今のバックパスもちょっと不用意なバックパスとは思いますけど、もうこのモダンサッカーではそのゴールキーパーのキックというのもね。そうですね、ただやはりキーパーのキックもですね、試合始まって一発目のキックが成功するしないでだいぶ次の自信につながりますんで。そういうもんですか。そういうもんですね。そうしますと今日のボナユーティはちょっと失敗が続いてますんでね。そうですね、本人首をかしげてますけれども、一発目からミスの連続ですね。なるほど、さあ中に入れました。フィオレンティーナ5番がマルシオ・サントスです。186センチありますが、その身長以上にこの人空中戦に強いものを持っています。フランスのボルドーから移籍しました。そしてそのキックです。キーパーのボナユーティ。抜けましたか。マリエーノ中に入れますが、これはダメ。ほとんど正確性がありません。フリークが詰めましたがダメ。今度は逆襲です。レイコスタからの速いパス出し、そしてバティストゥータ独走チャンス。バティストゥータ中にいる。ラストパスがダメ。いやー惜しいですね。そうですね、速攻が実るかと思いましたが、最後のパスが通りません。逆襲です。ダメ。ディフェンスラインが崩れてない分だけですね、なかなかパスコースがないですよね。フリークからのスローイン、ブラウビッチ前に上がりたいところですがダメ。そして一旦下げます。そしてサイドを変えてきました。オープンスペース、これはいい格好になりました。センタリング、ダメ。キープをしていますパドバ。ショートパスゾラット、さらには右サイドキャプ
プテンのロンギからいいパスが行きました。ブラオビッチ、ペナルティーエリアの中です。ブラオビッチが抜けにかかります。コーナーキック、この人がそのブラオビッチ。なかなかペナルティーエリアの中に入っていけませんね。本当ですね、はい、さあこれはコーナーキックの数、パドバが3つ、フィオレンティーナが1つ。初のアメリカ人セリエプレイヤーとなったララスを擁しますパドバ。何かと話題になっておりますが下位に低迷しています。これはクリアです。このフィオレンティーナに勝ってもう一度弾みをつけたいところ。先週ミランに負けるまでは3連勝を続けていましたパドバ。両チーム無得点で後半の15分30秒をすでに過ぎています。残り時間は30分がありません。オフサイド。コイスはこの前といいますか、急にファンの少年がやってきて殴りかかられたそうですね。そういうこともあるんですね。まあコイスに言わせると、もう最近のサッカーのファンはルールを無視してると、こういう応援は全然嬉しくないんだということなんですが、その通りですね。そうですね、日本のファンはぜひそうにならないようにしてほしいですけど、はい、こういう形で応援されても誰も嬉しいとは思わない。こちらバイヤールです。前半もそうでしたが、なんとなくバイヤーノがゴール前にいますと今一番雰囲気はありますね。そうですね、なかなかいい形ができないんで少し苦笑いといったところじゃないですか。はい、さあそのバイヤーノです。バイヤーノシュート、惜しい、外してルイ・コスター、キーパーパンチング、裏目に出ました。最後はルイ・コスター、よく詰めていましたね。よく詰めました。今のシーンです。下條さん、はい、この後なんですが、このシュートもうまいですね。よくキーパーのポジションを見て落ち着いて入れてます。キーパーが不意を突かれたのとボールが無回転で飛んできたのでかなり変化していると思いますよ。右隅に決めましたルイ・コスタ。1対0、後半の16分です。やっと仕事をしたかなという感じですね。バイヤーノのしかしこれは強烈でした。しかしあれはやはりパンチングなんですか、キーパーは。そうですね、ボールがだいぶ変化したんで、キャッチよりパンチで逃れようと。なるほど、強烈なシュートなんで、後ろにそらすことできなかったですね、これ。そしてこの後ルイ・コスタが詰めたわけですが、フィオレンティーナにとってはいい時間帯で取りました。1対0、後半の16分です。さあこれでホームチームのパドバは点を取りに来ないといけません。そうですね、はい、これでまた試合展開が面白くなりそうですね。やはりサッカーはどちらかが点を取らないとなかなか動かないケースが多いですから、ここからじゃないですか。均衡が破れましたんでね、バイヤーのシュート、キーパーのボナユーティがパンチング、その後詰めたルイ・コスタが決めて1対0です。そのルイ・コスタ、スルーパスダメ、バティストゥータにまだ爆発はありません。さあバティが追います。ハッチゾイ、速い、生きています。かわしにかかる、ペナルティーエリア内シュート、強烈、これも強烈。今度はキーパーナイスセーブ。やっとらしさが出てきました。出てきましたね。鋭いこの足の振り、とにかく今のはバティです。さあコーナーキックになりました。いやー、ショートコーナーでバイヤーノ折り返してヘディング、競って
パドバです。逆襲、速い展開が見たい。マニエールからのスルーパス、チャンス。ロンギダメ。キーパーのトルドはよく前に出ていました。今度は逆襲です。あっという間にここに来ました。そしてバイヤール、チャンス、チャンス。オフサイド。オフサイドですね。これもいい、決定的なチャンスかと思われましたが、わずかにオフサイド。残り時間が25分です。もう一瞬のチャンスの後、一瞬のピンチの後にもう場面が逆転ですね。そうですね、だんだん動きが出てきて面白くなりましたね。はい、手を広げたのはブラオビッチ。そしてパドバボールです。向こうからバルレーリ、スローインです。ブラオビッチ、ペナルティー近辺に来てミドルレンジ来た。シュート。今のはオープンスペースといいますか、ファーサイドに1人いましたんでね。そうですね、どうなんでしょう。一応今キーパーのポジションを見て、コントロールしたシュートなんですけれども、ボールが浮かなかったですよね。なるほど、あそこ浮いてね、むしろその右の高いところにこうそういうことですね、ループ気味でね、入れたかったのかもしれません。ブラオビッチ、さあ動いてきました。試合展開が本当に早く動いてきました。得点1対0、フィオレンティーナ。16分に後半、ルイ・コスタが決めています。それからがぜん試合が動き始めました。この人ピオーリ、ナイトゲームで行われています。今日のパドバ対フィオレンティーナ、7節でこの両チームは対戦しておりますが、その時はフィオレンティーナのホーム、4対してフィオレンティーナが勝っています。ロング、直接フリーキック、いやー流してシュートは惜しい。右に外れています。最後は誰でしょうか。かなり大きくは外れています。この人はロンギ、1点を追うパドバの攻撃。これ一旦出します。誰でしょう。バルレーリです。パルマから移籍の選手、非常に鋭い攻撃参加を見せておりますが、そうですね、はい、ここはちょっと接触、顔面を打ちました。まだメンバーの交代はありません、両チーム。ラニエリ監督、今日は代表のサキ監督がこの試合を見ています。デルピエロを生んだパドバ、一時ミランのアルベルティーニもこのチームにリースされていたことがあります。さあそのパドバの攻め、途中でカットしました。いやー、これだけフィオレンティーナが引いておりますと、なかなかね、そうですね、スペースを使えません。逆襲です。バイアーノが取りました。ララス、途中でカットされます。中盤でのボールの奪い合いになりました。バルレーリ、先ほど顔面を強打しましたが大丈夫。彼だけが勇気を持って前に行ってるっていう感じですね。そんな感じがしますよね。今日ルイ・コスタにゴールが決まっておりますので、ルイ・コスタはこれでシーズン6ゴール目になりました。センタリングはキーパーです。直接行ってしまいました。しかしララスがかなり来てますよ。今日ララスぐんぐん前に出てきています。ララスはセリエ A で2ゴール決めておりますが、今日も前に来ています。やはりディフェンス組織がかなり引いてますんでね、空中戦で優位に立つためにララスが前に行くと、それも一つの戦術で今日はやってるんじゃないでしょうか。191センチがきますと脅威です。アレクシー・ララス、
残り時間が20分です。1対0でフィオレンティーナがリード。うまく抜けました。コイス、ペナルティーエリアの中で倒れましたが大丈夫。バイヤーの身軽です。カルボーネ、押し上げたルイ・コスタ。やはりしかし1点を取ってから試合の方ががぜん面白くなってきました。そうですね、点を取りに行かなきゃいけません。もう少しパドがもっといっていいと思いますよ。はい、はい、パドバは何と言いましても20節のトリノ戦では4対2で勝っています。その後バリ、ナポリと下して3連勝、そしてミランに敗れましたが、このフィオレンティーナ戦1対0、危ないところ、大丈夫。どうもキーパーとのコンビネーションがいまいちですね。ララス、クリーク、カルボーネ前、ショートパスをつないできました。中央突破を狙うのか。いいパスが流れた。さあチャンス、ペナルティーエリア内で転倒。ライズマンフラッグ上がってますね。はい、オフサイド。そうですね、惜しいですね。今のはマニエロ。マニエロという選手もなかなかスピードがありますね。そうですね、今のような形は面白いと思うんですが、はい、今日の試合では珍しいシーンじゃないですか。そうでしたね、はい、フリーク、オフサイド。この人はブラウビッチ。1対0でフィオレンティーナがリードしています。まだ試合は分かりません。現在8位のフィオレンティーナが1点リード。ホームゲーム、ホームチームの14位のパドバ。さあメンバーの交代です。どうやらガブリエリに代わりましてペッローネが入ります。ペッローネ後半27分、アタランタから移籍した選手です。ペッローネ。このパドバはベネツィアから列車でわずか30分ほどのところにあります。非常にローマ時代より産業が発達しておりました。パドバ大学というのは有名です。白いユニフォームのパドバ、かなりマイナスの方に行ってしまいました。さあこれ1点を取りに来るパドバ、どうしたらいいですか。そうですね、今のメンバーチェンジもそうですけども、やはり攻撃に行くために攻撃的な選手を使ったと思うんですね。まだ時間はあるわけですから、あまり焦らずにですね、先ほどの1回いい形ができましたけれども、そういった攻撃の回数をもう少し増やす必要があると思います。決して動きは悪くないんです。そうですね、ブラウビッチ、マニエロ、非常にいい働きをしていますが、もう一つかみえません。そうです、こういった形ですよね。こういった形です。いいパスが出ました。そして折り返せるか、どうかダメか。トップスピードに乗りました。ちょっと足をつりました。少しパスが長かったですね。そうです。ただ攻撃でいいわけですね。そうです。今のはダイレクトパスがつながりまして非常にいい形になりましたよね。はい、バッレーリ、足をちょっとつりましたが大丈夫。無理をしませんがフィオレンティーナ、バイヤーノ、いい格好になっています。マーカーはクイック、バイヤーノ抜けてシュート、キーパーです。このバイヤーノ当たってますね。そうですね、いやー、これはファウルでしょう。おそらくカルボーネ、先ほどのバイヤーノです。当然シュートレンジですから、ああいった思い切ったシュートがいいと思いますよ。先ほどのゴールもああいったシュートから生まれましたね。そうでしたね。しかし小柄な体からどうしてあんな強靭なキックが生まれるのか。そうですね、腰のあるね、
さあパドバです。落とした、くさびになっていい格好だ。打てないか、打てないか。今いい格好でブラウビッチがくさびになりました。ダイレクトで打ちたかったですね。ですね、惜しいチャンスでした。今度はルイ・コスター、ようやく自由にボールを持つことができます。ルイ・コスター、そしてこのパス、この人やっぱり自由になりますといいですね。いいパスを供給します。バティストゥータにはマークがついて一旦下げてルイ・コスター、このコンビでバティへ合わない。攻撃は3人だけです。そうでした。さあもう一度フィオレンティーナ、ご覧のように随分守っています。しかしルイ・コスタが自由にボールを持てるといいパスが供給されます。プレーの方は続いています。いやー、混戦になりました。抜けたら面白い、ダメ。1人パドバ選手が1人倒れています。プレーは続いていますが、ようやく立ち上がりました。いや、もったいない、もったいないですね。フリークからのパスはもったいない。そして逆襲です。これは苦しいですよ。4対3ですね。さあどこに出す、どこに出す、チャンス、いいぞバイヤーノ、惜しい。今のは決定的でしょう。今度はクロスバーの上を越えました。入れてほしかったですね、今のは。数的優位に立ったフィオレンティーナの攻撃、久しぶり。そしてバイヤーノにいいパスが通りました。今のはディマウロからですもんね。もう少しコーナーを狙ってもよかったんじゃないですか、コースを。そうですね、一応右へ蹴る格好をして左を狙ったんですけれども、キーパーもそれを読んでましたよね。ブラウビッチ交代です。今ガルテリージが入ります。パドバのサンドレアーニ監督がブラウビッチを退けました。そしてガルテリージです。ブラウビッチを下げましたね。そうですね、ショートコーナーになりました。フィオレンティーナ3本目のコーナーキック、バイヤーノ、先ほどは惜しいシュート、クロスバーの上を越えました。バイヤーノどこに持っていく、サポートは来ているぞ。バイヤーノがまだ持っている、ダメ。ディマウロからボールを奪ってクリーン。これは読まれています。得点は1対0でフィオレンティーナがリードしています。パドバはすでにメンバー2人交代。16番のガルテリージが入っています。そしてペルローネも入っています。今度はメンバー交代はフィオレンティーナ。バイヤーノを退けましたね。そしてテデスコが入るようです。後半の33分、バイヤーノは手を挙げて今退きました。少し疲れましたね。疲れましたね、ベテランバイヤーノが退きました。バイヤーノの働きはしかし随分今日は評価されるんじゃないですか。やはりキャプテンシーを表してますね。バティが倒れます。バティストゥータは今日随分後ろから削られてますよね。イライラしてるんじゃないですか、なかなか仕事をやらせてもらえないんで。今のはキャプテンのロンギですが、随分バティストゥータ、これは後ろから来ていますんでかなり痛くもなるでしょう。カルボーネからのボールはダメ。今積極的に前線はバティだけ。右サイド、これ面白いところに行きました。ロンギ、マルシオ・サントスとロンギ、どうだヘディング、競ってまだパドワ、ここには誰もいません。大きくクリアです。完全にもうディフェンシブになってますね。ハーフウェイラインを越えているのはバティストゥータだけ。あとは全員戻ります。ルイ・コスタがボールに近いところに来ました。もうこれだけ戻っています。バディ、速い、バティストゥータいけるぞ、シュート、惜しい、狙ってゴールの右外れた。非常にうまく抜けていったんですけどね。やはりこの人は危険ですね。そして今狙って右隅でしょ。そうですね、完全に入ったかと思いましたがね。いやー、20ゴール目は遠いバティストゥータ、現在19ゴール。
残り時間が少なくなってまいります。あと10分がありません。得点は1対0。もう今決まってればパドバはプッツンするところですもんね。まだ残り時間が10分ある。しかしバティストゥータ早い。今の抜くところも本当に瞬間的な判断が早いですよね。はい、ディマウロの存在っていうのもこのフィオレンティーナを支えてますね。そうですね、フリー。ダラスも疲れましたか。さあ押し上げていきます。どう攻めますか。もうブラウビッチはおりません。またいい中に入れました。なかなかパスは通してもらえないですね。ちょっと中央というのは難しいかもしれませんね。そうですね、また出たバティストゥータ、ドリブルで独走、キーパーと1対1。バティストゥータ、これは完全。今のは躊躇しましたね。シュートルイコスタ、もったいない。なんですか今のプレーは。バティストゥータ完全に抜けました。そうですね、どうしましたかこの躊躇は。シュートの角度がなくなったんで、後ろ今見ましたね。余裕があったんでシュート打たなかったと思うんですけど。そうですか、でルイコスタがこれ。そうですね、なんとももったいない。いやー惜しいチャンスでした。私は一瞬何が起きたのかと思いましたね。そうですね、ちょっと余裕を持ちすぎましたね。余裕を持ちすぎましたか、いやーもったいない。逆にパドバー、ララスキーパー。2回やりましたけども、こういう決定的な形をゴールしとかないと、後が苦しいですよね。そうですね、ゴールキーパーです。この人はトルドです。ダラスの頭、そして最後詰めていたのはマニエロなんですが、その前にキーパー。大きいですね、やはり。いやー、それにしてもその一つ前のプレーの惜しまれます。そうですね、バティストゥータ、そしてルイコスタ。前半はこういう形っていうのはほとんどなかったんですけど、やはり、攻めにかかるとディフェンスラインがですね、ポジションがだんだん狂ってきますんで、今のような形が何回か連続で出てきましたよね。しかし点を入れないとダメですね。クイッキ、裏になりました。ダラスがしかし前に出ています。時間とともにやはり空中戦になってきましたね。そうですね、いやーちょっとバティストゥータも疲れましたか。しんどそうな表情を見せていますが、185センチ、73キロ、4歳の息子さんがおります。非常にマイホームパパなんですね。イメージが随分違いますがね、バティストゥータ。この人はペッローネ。タッチ沿いです、ルイコスタ。さあまだ時間がある限りパドバはこれ集中力欠いてはいけませんね。1点ですからね。そうです、まだチャンスあります。カルボーヌが遠ざかりました。ルイコスタ、右足、大きくカーブかかりました。ヘディングシュート、キーパー。いいボールだったですね。最後はバティストゥータですか。そうですね、ちょうどいいヘディングシュートをキーパーを抑えましたが、ピオーリ、今日は1万5000人近くのサポーターが詰めかけていますが、0対1、パドバがリードを許しています。高い打点です、バティ。今日はバティ惜しいチャンスを逃しています。バティストゥータはアルゼンチンの代表であります。
さあパドバキーパーです。ララスがいくら大きくてもあのボールだとダメですね。そうですね、はい、キーパーも大きいです。バティ抜くことはできません。ずいぶんティームの中でも不協和音というのが若干今シーズンはあったんですが、会長とずいぶん話し合いを繰り返したそうですよ。そうですか。そして両者和解してフィオレンティーナはまたバティが活躍をできるであろうというふうに。スーパープレーヤーになるとそういった問題が多々出てくるもんですから、そうなんですね、チェッキゴーリ会長はこれで安心だとは言っていましたが、ラニエリ監督の要求と自分の要求が随分食い違うんだという不満をかねて言ったことがあります。ルイ・コスタ倒れています。ルイ・コスタも前半から後半の序盤にかけては全くプレーができませんでしたが、そうですね、スペースさえ与えればさすがですよね。さあこの位置です。クリアしたのはパドバ。パスが前に行きません。キーパー危ないぞ危ないぞ危ないぞ。ペナルティーエリア外ですが、またバティストゥータが倒れました。どうなんでしょうか今のプレーね。レフェリーは流してますけども、流してますよ。さあ逆襲です。ララスの頭こぼれたところはマルシオ・サントス。しかし今のはどうなんでしょう。バティストゥータ倒されました。そして今もう一度パドバの攻めになっています。守りの人数圧倒的にビオラが固めています。センタリング、コーナーキック。先ほどの前のプレーで痛めましたキャプテンマークをつけているバティストゥータ。プレーの方は続いていますが、正面シュートチャンス。どうだ、ラストパス。すごいですね、このゴール前の人は。そうですね。さあコーナーキック、ここはチャンス、怒涛の攻撃になりました。ララスがいます、中央です。ミドルレンジから打っていいような気もするんですが、ダメ、壁に当たっています。逆襲です。さあ速い攻撃になるか。いません。すごいバティも激しいチェック。これチャンスです。オープンスペースです。中に入れてヘディング。ファーサイドもダメ、合わない。非常にいいボールだったんですけどね。いいボールでしたね。中央から、そしてファーサイドにも1人いましたんで、このロンギからのパス、少し体が伸びきったところにボールが来ましたね。これはしかし惜しいですね。マニエロの頭、さらにはファーポストへ。マニエロとバルレリア突っ込んだんですね。並行して、そこにいいボールがロンギから上がりましたがダメ。大きなブーイング。さあバティストゥータ交代のようですね。バティストゥータ交代、代わって16番をつけているフラーキが入ります。後半の43分、残り時間はの2分ありません。お役御免ですね。そうですね、疲れたのと、今日は決定的なチャンスを何回も逃してますので、もういいかなというところじゃないですか。いずれにしましてもあとは時間を見ながらのプレーになります。チャンスです。これチャンスです。さあペナルティーエリア内で変わったばかりにフラーキ持ち込んだがダメ。今のはチャンスでしたね。そうですね、一瞬今日疲れたような格好でフラーキが入りました。残り時間30秒ありません。フラーキまたチャンス、チャンス独走だ。キーパーと1対1、シュートは右に外れた。これは残念。なんでしょうフラーキ、今のは大チャンス。そうですね、これで何回目になりますか、キーパーと1対1になるのは。先ほどから本当ですね。今のはしかしいともたやすく抜け出しましたんでね、決めてほしいところです。終了間際45分ロスタイムに入りました。いやーしかし変わったばかりのフラーキにこんなビッグチャンスが2回やってきましたね。
少しもうディフェンスラインがめちゃくちゃになってきましたね、パドバの方は。全く集中力がありません、はい、得点は1対0。フィオレンティーナ、ルイ・コスタの1点のみ。しかしこの1点が大きく響いています。さあパドバ、負けると連敗になります。さあパドバ上がっていく、ララス上がっている、右サイドは見ない、逆襲、ルイ・コスタのパス、キーパーが出ている。今日はキックは怪しいぞ。怪しいですね、はい、ルイ・コスタ、これも危ないんじゃないですか。チャンス、またフィオレンティーナだ、詰めている。これも危ないプレーですがゲームは流れています。壮絶になりました。見てる方は面白いですけどねそうですね、全然マークしてませんね、ディフェンスラインが。そうなんですね、雑になりました。さあここまで来ました。ロンギから先ほどいいパスが供給されましたが、ロンギフェイントをかけながら倒れました。ちょっと自分から倒れたような格好です。マルシオ・サントスの戦い。もうすでにロスタイムを1分以上見ています。1対0、フィオレンティーナリード。ちょっと時計を見ました。トレンタランジさん。さあワンプレーになるのかどうか、この位置重要です。パドバ中に入れました、ヘディング、クロスバーの上を越えていますが、今のはバルレーリでしょうか。あ、マニエロですね、マニエロですね、マニエロ、はい、右サイドに張っていたのはバルレーリではありません、マニエロです。このヘディングシュート外れてこの表情、ちょっと苦しい表情ですね。さあ間もなくロスタイムを2分見ようとしています。相変わらず熱心な応援が続けられておりますが、それにしてもフィオレンティーナが決定的なチャンスを何度か逃しています。そうですね、はい、苦しいですね。勝ってるとは言ってもやはり苦しいです。4ゴールぐらい取ってもおかしくない試合ですね。ロンギから白い息が漏れます。フランチェスケッティ、いいボールだ。さあ折り返せない、ペンローネ届かず。そして今タイムアップです。試合が終わりました。1対0、フィオレンティーナが勝っています。19節のジェノア戦以来久しぶりの勝利ということになりますが、パドバ敗れました。2連敗です。さあこの試合なんですがいかがですか。1点入ってから、本当に試合らしくなりましたけれども、それまではですね反対パドバの方が良かったかなと。1点入ってから、最後まで、攻撃諦めずに続けましたけれども、フィオレンティーナにしてみれば、あるいはバチスタにしてみれば、もっとやはり得点を しなければいけないゲームだったですね。はい、4ゴールから5ゴールは入ったような試合でしたもんね。これが後々得点王争いに絡んでくるかもしれませんね、こういった形。勝ったとはいえラニエリ監督の表情冴えませんね。そうでしょうね。はい、もっと安心して見られる試合だったかもしれませんね、決めていれば。いずれにしましてもバティストゥータは得点することができませんでした。今日唯一の決勝ゴールになったそのゴールはルイ・コスタであります。今シーズンこれでルイ・コスタは6ゴール目になります。さあそれではゴールシーンを振り返ります。後半の16分でした。バイヤーノがすごかったんですね。そうですね、はい、このシュート弾いて詰めていたルイ・コスタ、アウトサイド。やはりシュートっていうのは打ってみるもんですね。簡単に取れる機会はたくさんあったんですが、難しい取り方をしましたね。ご覧いただきましたようにパドバ対フィオレンティーナ1対0でフィオレンティーナが勝ちました。今日の解説は横浜フリューゲルスコーチの下條義明さんでした。下條さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。パドバがフィオレンティーナに敗れています。それでは第24節その他に行われた試合ダイジェストでご覧いただきます。